プロキオンステークス行きましょう。阪神ダート 1400m。ロール・オブ・サンダーの9馬身ぐらい離した圧勝劇見たら、もう阪神競馬場は相当内先行有利で、今週予想が楽だなと思っていたんですが、ダートでしたね。はい、ダートです。残念ながらダートでした。ダートです。で、プロキオンステークスと今週七夕賞なんですけど、展開一つでどっちも順位がガラッと入れ替わりそうな、すごい難しいレースです。どの馬も逆転されたり逆転したりを繰り返しているんで、今回も展開がまず相当重要になるかなっていうところと、今回のメンバーとやっても負けてるような馬が一番人気とか平気で取っているので、妙味は大きいと思います。はい。メンバー見ると点の速い馬が落タスぐらいですね。なんで基本的にはスローの先行有利でやっていこうと思ってます。では行きましょう。エアスピネル。はい、3点です。初ダート。初ダートの上に1年ぶりの休養明けです。休み前は函館記念13着で終わっていて、これの内容非常に悪いです。でもその前のマイルチャンピオンシップは10着ながら 0.4 差で走っていて、モズアスコットとかより強い内容なんですね。なので函館記念が故障などの関係であれだけ弱いレースをしたとなれば、復帰をしていれば能力はここでは断然だと思います。次です。カフジテイク。2点です。追い込み。前世紀に比べたら全然レース内容悪くなっているんで2点にはしましたけど、ネギステークスの10着とか見ると今回ぐらいのメンバーだったら展開に恵まれればあるかなっていうところです。次。サイタスリーレッド。はい、3点です。回収重視の軸候補ですね。金層を見ると1秒以上の負けがずっと続いてるんですけど、先行した時はめちゃくちゃハイペースだったり斤量が重かったり、ヤマトなんかそうなんですけど、これめちゃくちゃハイペースの57キロっていう重い斤量を背負っていてバテてしまった。逃げ馬ってバテるともうボロ負けするっていうのが定番じゃないですか。サイタスリーレッドは今回ぐらいの相手だったら全然まともにできる力を持ってると思います。さらに今回展開に恵まれそうっていうのにもかかわらず、こんだけ人気ないんだったらもう穴の軸としては絶好かなと思ってます。265倍。次。サクセスエナジー。はい、4点です。フェブラリーステークスは恵まれて8着で、今回のメンバーよりもちろん全然強いんですが、メンバーレベル上がるとやっぱり恵まれても全然勝てないぐらいのレベルの馬です。コーラルに関してはレッドルセルに負けてるぐらいなんですね。レッドルセルの方が 2.5 キロ軽かったことはありますが、なぜか今回はダントツ一番人気、その時はレッドルセルの方が確か人気だったはず。そのぐらいの馬が一番人気を背負ってるっていう風に考えると、展開一つで激ありするだろうなっていう感じはあると思います。次。里のファンタジー。はい、1点です。1年3ヶ月ぶりの復帰戦で、復帰前も全然コーラル12着とかポラリス11着とかなので、さすがに通用しないでしょう。次です。サンライズノバー。はい、4点です。これが一番強いのはほぼほぼ確定なんですが、なるほど。フェブラリーステークス3着ですからね。マイルチャンピオンシップも1着で、ゴールドドリームとかにまともに勝ってます。武蔵野は59で5着取ってたりと、能力はずば抜けてます。で、武蔵野よりこのメンバーって全然弱いと思ってるので、ということで今回も59キロですけど、上位硬い気はします。追い込んだらちょっと厳しいかも。でも最近前行くんで、この馬軸でもいいぐらいなんですが、59キロで2番人気っていうのがちょっと引っかかります。そうですね、59キロって言ったら56キロより3キロ重いですからね。では次です。スマートアバロン。はい、3点です。ネギシステークス3着恵まれてはいるんですけど、強いメンバーで3着だったら十分ここなら通用するでしょう。ギャラクシーステークス2着、ツバルステークス3着と構想している時は確かに展開に恵まれていて、追い込み馬だから今回あんまり押したくはないんですが、いつも人気にならないのに強さは普通に強いので、この馬をずっと追っていくっていうのも一つの穴狙いの手な気はします。では次です。スマートダンディ。はい、3点です。テンポステークス6着、これは59キロで負けただけだと思います。ポラリス1着、ギャラクシー1着とオープンクラスは全然勝てるような高い能力を持っていると思います。過去のレース見るとスマートアバロンとは互角ぐらいです。今回のメンバーで7番人気は結構軽く見られたなとは思いますが、橋型の馬なので確かにサクセスエナジー側が人気になってたらこんなものなのかなって感じです。次。ダノンフェイス。はい、5点です。これ66倍。またどうしようもない馬を押し上がってると思ってるかもしれませんがそんな気にしなくて大丈夫。ダノンフェイスは
ネギステークス4着の内容が強いです。ワイドファラオっていうモザースコットとかを破って G1 を取った馬、ワイドファラオよりもダノンフェイスの方が強いレース内容です。ケアスキステークス5着とかは58キロが原因って考えると、やっぱりネギステークスの4着が光ります。ワイドファラオよりもレース内容が強いってことは、普通に G1 でも通用するレベルの馬だと思っているので、欅の不利とかで負けて、今回13番人気はめちゃくちゃ美味しいんじゃないでしょうか。次、デュープロセス。はい、3点です。前回兵庫のゴールドトロフィーっていうレース G3 なんですけど、これで1着を取っていて、ユニコーンとかも2着、結構強いメンバー相手でも展開に恵まれれば通用するっていう感じです。兵庫ゴールドトロフィーで逃げたので、今回若干逃げあるんじゃないかなと思ってて、なんか地方だとみんな逃げるよね、マイクよね。でデュープロセスはその地方の逃げで勝ってて、それ以外逃げてなくて最近成績悪いので、今回微妙に逃げてくる可能性も結構高いんじゃないかなと思っていて、恵まれれば若干あるんじゃないかなと思ってます。次です。トップウィナー。はい、3点です。条件戦3連勝で、ケヤキステークス1着でここに上がってきた馬です。ケヤキステークスなんかは相手も悪くないし、レース内容もそんなに恵まれまくって勝ったっていう感じでもないので、能力的には結構通用するんじゃないかなと思ってますし、今回は展開に恵まれる側にいるでしょう。では次です。ブルベリーデはい、3点です。オアシスステークス1着、スバル5着、ネギシ9着。能力は高いですね、この馬。相当。サビーとかよりも強いので、サビーって、例えば、レッドルゼルとかより強いんですよ。だから、ブルベアイリーデって、普通にレッドルゼルより強くて、それで考えるとサクセスエナジーとかより強いんですよ。なんで、この17番人気の馬、多分まともな力だったら1番人気より強いです。もしかしたらハイペースになるって思っている人は、この馬結構買った方がいいかもしれません。では次の馬、ミッキーワイルド。はい、2点です。ネギシステークス11着で、フェブラリー16着。弱く感じますね。ケヤキステークスなんかは前結構きつかったと思うので、どっちかっていうとトップウィナーの方が全然強いかな的なレース内容でした。5番人気、結構人気ですね。これだったら切っていいかなと思います。怖いなー、怖いなー。ヤマニンアンプリメ。はい、3点です。この馬結構押せます。3勝クラスで2着取ってる時、コパのキッキングと 0.0 差かな ?0.1 差ぐらいで走っていて、内容としてもかなりいいんですよ。その他のレースも、牝馬の地方で頑張ってる感じなんですけど、ずっと上位取ってますし、こんなに人気ないのはちょっとかわいそうだなっていう感じです。では次です。ラプタス。はい、4点です。これ短期逃げでしょう。ほぼほぼ短期逃げだと思います。この馬が短期逃げにならないんだったら、多分早いですね。僕はこの馬が短期逃げ、楽々な短期逃げだと思っているので、前有利を押しますが、この馬に競りかける馬いたら、もしかしたら後ろしか来ないかもしれなくて、その場合は、ブルベア、イリーデとか、そこら辺を中心に買えばいいのかなと思ってます。次。レッドルゼル。はい、2点です。低いですね。比較していくと、サビーとか、ブルベア、イリーゼ、そこら辺よりも弱いです。4番人気もらってるのは、多分サクセスエナジーに勝ったからっていうだけだと思います。馬中が綺麗なんですね、この馬ね。5411ですね。過剰人気の一頭だと思います。ではおしまいになります。ワンダーリーデル。はい、3点です。フェブラリー4着ですよ。これが12番人気ですよ。差し売りだったら全然来そうだし、こんなに人気ないのが意味わからないっていう感じです。これよりレッドルゼルが人気っていうのは僕は分かりません。そうですね。重賞8番ですからね、こっちは。以上ですね。17頭解説いただきましたが、本命はなんとダノンフェイス。ちょっと前に行く馬の実力があんまり僕は評価していないんで、展開だけで考えるとやっぱりサクセスエナジーラプタスなのかなって思っちゃいますけど、前行く馬の中で一番強い馬を押すって言ったらダノンフェイスになりました。で、穴どころとしては、2パターンあって、明らかに不当評価を受けているサイタスリーレッドか、あとはもう前が潰れる、もうラプタスがめちゃくちゃ逃げて前が潰れる想定で、それこそブルメアイリーデとかそっちから行くかっていう回収率予想は迷っているんですけども、全体的には前がやっぱり来そうで、その中で一番強い馬っていったらダノンフェイスで落ち着くかなっていう感じです。本当に全然大穴来る可能性もあって、展開的にはすごい読みやすいレースだと思うので、一発大きいの当てていきたいです。はい、かしこまりました。以上、プロキオンステークスの全頭解説をお届けいたしました。はい、高評価チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。